かごきげんよう。今日は生身の後半一緒に行きましょう。では歌と一緒に踊ってみましょう。なんだだ座ってお父様の方に行って次が出てきましたね。ベビー持ち上げて最後はお立ちになります。最後の踊りはプラナムからシンチャーマに感謝した明日の感謝マナムに変えてニッキャンが入ります。そしてルッキー、そして授けてバシャイのポーズで体を下げてお祈りして終わります。歌を確認していきましょうか。こちらにありましたタンダバプリアプッタラやタンダバプリアルペナム、ナモチンタモニニッティアンシュトブッディプラナダプラダヤカンでしたね。タンダバはお父様、手がパタカとドラハスタでシバシン、力強いシバシンを表現してください。プリアプッタラ、プリアは愛された子供です。お母さんの表現の時はこの表現がありましたけど、お父さんはガネーシャの方に手を置いてこう祝福を与える表現になっています。そして四段落目は皆様のお祈りですので、そういうガネーシャ様に手を合わせましょう、あなた様チンタマニ反射者でこのポーズですね。チンタマニはガネーシャ様のことです。ニッティアンはいつもシュッとブッディ、そうですね、ちょっと純粋な生きる知恵をどうか私たちに授けてくださいっていうのが4段落目でした。で、では一緒に、もう一度やってみましょうか。歌とともに分かる方は歌と一緒に歌ってください。お父さんからタンダバーシバシンのポーズ、プリヤー座って右を見るプットラヤン、左を見ましょうガネーシャ様が座ってます。蛇です。タサルパシルシャの手からダバープリア捕まえてプリアルペナン、最後のポーズを取りましょう。できる方は足右足を上げてギュッと左側の腹斜筋を縮めトルソンを入れてください。頭の上に大蛇がこうダランと、ね、持ち上げてる感じです。で最後は右足を前からナモープラナムチンタマニー、これはガネーシャ様のポーズです。ニッティアン、手チョコでパタカアルダスーチ、シュッと反射者ブッティ、生きる知恵をプラダヤカン、最後に体にかけましょう。そうですね、歌いながらできるようになったらいいですね。もう一度歌いながら、耳で聞きながらもう一度歌と表現を一緒にしましょう。タンダバープリアプットラヤン、タンダバープリアルペナン、ナモチンタマニニッキョンシュットプッティプラダヤカン、カラタカダリゲネダカラタカダリゲネダカラタカダリゲネダ。ということで皆様、Zoom のレッスン全体通して50講座あったと思います。また、最初からでもいいですので、わからないところをちょっとこう復習しながら動画を見つつ、自主練、引き続きやってみてくださいね。はい、最後までお付き合いくださりありがとうございました。また次回お目にかかる日、かかれる時があったらいいなと思っています。どうもありがとうございました。ナマステ、プラナム。